어느 야심한 밤 심야버스를 타고 귀향하고 있는 오늘의 주인공 하시바 교우야. あれなんだろう。大変お待たせしました。それではサクシードソフトが送る超大型企画、いよいよ発表です。超大型企画。そういやそんな告知してたっけ。嘘だろ。川越京一に7、それに昭島市のプラチナ世代勢ぞろいじゃないか。やめとこう。 교우야는 자신의 전공과 다른 중소게임 회사에 들어가 상상 이상의 블랙 기업의 맛을 보고 취업에 지쳐 고향으로 내려가는 길이었습니다. 橋場京也28歳。どこにでもいるようなもうすぐおじさんになる独身男性。当然のように彼女もいなければお金もない。ついには勤務先までなくなった。 교우야는 어디서부터 잘못된 건지 고민하다 잠이 드는데요. 몇 시간 뒤 방에 앉아 아키시마 시노의 일러스트를 보는 교우야. 그때 여동생한테서 전화가 옵니다. はい。あ、お兄ちゃん元気しとる？全然。それでこっちの荷物整理してたらお兄ちゃんのものが紛れ込んでてな。後で持っていこうって思ってて。僕の何が。芸大の合格通知大切にしとったやろ。あ、じゃあ後でな。 교우야는 고등학교를 졸업하고 평범한 대학의 경제학부와 예술대학의 영상학과 중 고민을 했던 시기를 떠올리는데요. だけど行かなかった。クリエイターになる自信もなかったし、普通の大学の方が気楽だと思った。もしあのまま芸大に進んでたらどうなってたんだろう。 몇 시간 뒤 집에 도착한 여동생 미야코. 곧바로 예술대 합격 통지서를 건네줍니다. ちゃんと渡したからね。戻るわけないよな。今さらどうしようもないんだよ。仕事探さなきゃ。 한 달 뒤 계속해서 취업을 준비하고 있는 교우야. 불합격 통보 문자를 보고 긴 한숨을 쉬며 집으로 돌아가는데요. 그때 육교 한가운데에 서 있는 한 여성을 발견합니다. ダメだ。本当にすみません。私そんなに死にそうな感じに見えた？いや、その寂しそうな感じというか。 곧이어 빨간머리는 대형 프로젝트 중 중요한 직원이 빠져나갔다며 하소연을 하기 시작합니다. どこかに転がってないかしら。ディレクションができて画像処理や動画編集、それにウェブの運営制作周り全般、あとおまけにイラストレーターとのコネを持ってるような人。何？それできます。あなたが？多分ですけど。 그렇게 얼떨결에 대형 게임 회사에 취직을 하게 된 교우야. まさかあのサクシードソフトだったなんて信じられない。ようこそ橋場京也さん。サクシードソフト第2開発部部長の川瀬川です。よろしく。はい、よろしくお願いします。 카와세가와는 일단 간단한 창고 정리부터 부탁하는데요. もともとのやり方だと単にファイルごとに番号をつけているだけだったので、種類別にアルファベットで区分けし、そこからさらに番号を振る形に変えました。紙で残しておく必要のないものは全て画像ファイルにして、必要のあるものについてはファイリングして棚に入れています。おもちゃやフィギュアなどにもラベルをつけましたので、 PC で一括した管理が可能になりました。 생각보다 엄청난 무색 능력을 가진 교우야를 보고 카와세가와는 만족스러운 미소를 짓습니다. 그로부터 또 한 달 뒤 꽤나 업무에 적응을 한 교우야는 이제 부서에는 없어서는 안 될 인재가 되어 있었는데요. 橋場くん、これもちょっと。大丈夫、なんとかするんで。橋場、ごめん、ちょっとこっち手伝ってもらっていいかな。はーい。私運が良かったわ。あの日歩道橋の上で勘違いされて。僕もあそこで勘違いしてよかったです。ちょっと痛かったけどね。それはほんとごめんなさい。 카와세가와는 빨리 교우야를 정직원으로 만들어주겠다며 교우야의 업무 능력을 높게 평가합니다. 하지만 그로부터 한 달 뒤 皆さんにご報告があります。プラチナの企画開発の凍結が取締役会で決定しました。どうして？何があったんですか？私にもっと力があったら。ごめんなさい。 그렇게 다시 본인이 원하는 일을 할 수 있나 했지만 교우야는 회사에서 잘리고 마는데요. どこで間違えたんだろう。あの時こっちを選んでたら。
創作に打ち込んで友達とも議論して考えてまた作って、そしてだからなんだってんだよ。もう遅いんだよ。 여동생의 목소리를 들으며 일어나는 교우야. 起きた。嬉しすぎて喜び疲れたん？お前な、それ闇か。 그런데 왠지 여동생은 교복을 입고 있었습니다. 合格祝いのご飯何するんだって父さん聞いとったよ。合格？さっき自分でめっちゃ喜んでたやん。大中芸大に受かったーって。10年前の話だろそれ。お兄ちゃんさっきから何言っとんの？何言ってるって。 교우야는 2006년으로 돌아와 있었죠. 그렇게 자신이 진짜 가고 싶었던 대학 오나카 예술대에 입학을 하게 된 교우야. どういう理屈なのかは全くわからないけど、僕は10年前の世界へ戻っていた。それはちょうど大学を選ぶタイミングで、僕は世界の謎について考えるより先に進路を考える必要に駆られていた。 대학 입학식을 마치고 앞으로 살게 될 근처 쉐어하우스로 이동하는데요. ここだ。シェアハウス北山。 밤이 될 때까지 짐 정리를 하는 교우야. 남은 짐은 내일 정리하기로 하고 일단 잠이 듭니다. 에? 단발은 곧바로 자기소개를 하려고 하는데 何？どうした？違うんだ。朝起きたらこの子が横で寝ていて、布団が届いてなかったけん、ちょっと借り取ったとよ。え、そんな理由？ 잠시 후 한 집에서 살게 된 4명의 신입생들은 각자 자기소개 시간을 가집니다. 小暮奈々子です。滋賀県から来ました。奈々子って呼んでね。もしかしてあれか？グレてるから小暮って。出会ってすぐに人の一番いじられたくないとこ突っ込むとか。俺は録音寺貫之。同じく名前でよろしく。橋場京也です。よろしく。篠明です。九州は福岡、糸島から来ました。 우연히 쉐어하우스를 쓰는 4명 모두 영상학과 신입생이었고 4명은 같은 집에 살며 급속도로 친해지는데요. 며칠 뒤 신입생 오리엔테이션에 도착한 4명. 33ってここか？え？そうだよ。お、そうか。邪魔するぞ。ついにやってきたぞ、芸大。俺は氷川元気郎って言うんだ。よろしく。橋場京也です。よろしく。 그때 곧바로 조교수가 들어와 갑자기 앙케이트를 하기 시작합니다. 皆さんはじめまして、助教授の加納です。今日はみんなにちょっとしたアンケートを取ってみたいと思います。はい、じゃあまず映画監督になりたい人、手を挙げて。じゃあ次は脚本家、アニメ作家とかはどうかな。 앙케이트 조사 후 조교수는 이 업계의 현실을 알려주는데요. まず去年この映像学科の卒業生は135人。そのうち入学時になりたいと望んでいた職業に就けたのは8人だ。思っていたより少なかったか？これでも例年に比べたらまだ多い方だぞ。 조교수는 신입생에게 현실을 알려줌과 동시에 업계에서 살아남기 위한 마인드를 알려줍니다. OT가 끝난 뒤 강의실에서 나가려는 교회 앞에 한 학생이 학생증을 떨어뜨리는데요. 学生証落としましたよ。私？え？部長？何？私サークルとか入ってないんだけど。ごめんなさい。 부장님과 같은 학과라는 사실을 알게 된 교우야. 자신이 좋아하는 다른 동세대 프로들도 여기에 있을지 모른다는 기대를 품으며 집으로 돌아갑니다. 2주 뒤 전공을 듣고 있는 영상학과 1학년들. 한창 수업을 하던 교수님이 갑자기 퀴즈를 내기 시작하는데요. シナリオにはこれがあると話が閉まるという10箇条がある。だがここに挙げた項目は4つだけだ。残りの2つを誰かに答えてもらうとしよう。全然わからん。はい、それは乱調ではないでしょうか。乱調というのは思いがけない展開、主人公ヒーローの失敗などを示しています。正解だ。申し分ない。じゃあ
残る一つも答えられるかな？ 그리고 카와사가와는 교우야의 옆자리에서 자고 있는 츠라유키를 지목합니다. 誰か俺を呼んだ？教授だよ。足りない1個を答えろって。足りない？わからんか。わからないならちゃんと授業だな。敵役。文字通り作中で主人公の敵になるものっすね。まさに乱調だったな。お見事。正解だ。 교우야는 둘을 보며 큰 자극을 받는데요. 生半可な経験だけじゃ知識や才能には遠く及ばない。それを改めて思い知らされた。 몇 시간 뒤 집에 돌아온 신호아키와 교우야. それじゃあ私は先にお休みするね。あ、しまった。返すの忘れてた。 그렇게 짐을 돌려주기 위해 아키의 방으로 가는데 篠明起きてる？秋島篠は篠明だったんだ。僕も探さなきゃ。僕は何がしたいのか、何ができるのか。 며칠 뒤 드디어 대학 생활의 꽃 조별 과제가 다가옵니다. 映像作品を作るにあたってはこの4つのセクションがとても重要だ。君たちには1人1つずつ担当してもらい4人1組のチームを組んでもらう。 그렇게 영상의 길이는 3분, 테마는 시간으로 정해주는데요. 貫之が監督、篠明が技術、七子が出演で僕が制作か。俺は脚本はやりてえけど演出とかそっちは興味ねえから今日や頼むわ。 몇 시간 뒤 나나코와 같은 편의점 알바를 하고 있는 교우야. 나나코가 여기로 온 이유를 듣게 됩니다. 恥ずかしいけど自分探しで来たようなものかな。私は少しわかる気がする。 잠시 후 집으로 돌아온 교우야. 이번에는 거실에서 공부를 하는 신호아키에게 여기에 온 이유를 물어보는데요. そういや篠明ってどうして芸大に来ようって思ったの？私は何もできん子やったけん、それで何かできるとええなーって思って、それでここに来たんよ。それで芸大に？小学校の頃からあんまり勉強も得意やなかったしね。電車もよう乗り過ごしとったし。 교우야는 모두의 이야기를 듣고 이번 과제의 구성을 떠올립니다. 作品の舞台を駅にしようと思うんだ。駅？どうして？駅はみんなが利用して知っている場所だから、最低限のイメージで舞台の説明ができて3分の中でまとめるにはとても便利な場所だと思うんだ。 역을 배경으로 교우야는 한 여성의 일생을 담아보자고 얘기하는데요. 곧바로 모두 교우야의 의견에 동의하는데 왠지 츠라유키의 표정이 좋지 않습니다. ちょっといいか。何？貫之。これは？俺がずっと書き溜めてるアイデアメモの一つだ。これって同じだったんだよ。俺がそのメモに書いてたことと京也の言ってたアイデアが。僕は見たりなんかしてない。ああ、分かってる。鍵かけた箱に保管してあるんだ。お前が読めるはずがない。 사실 교우야는 물식 중에 이전 기억에 있었던 그 단편집을 기반으로 이번 과제의 구성을 짰던 것인데요. このアイディアは未来の貫之から僕が奪ったってことなのか。京也、これは偶然なのか、それとも何かもっと特別なものがあるのか。 다행히 츠라유키는 우연의 일치라 생각하며 이번 일을 가볍게 털어냅니다. 勉強は一人ですればいいって思ってたんだ。でもお前とだったらいいものが作れそうだよ、京也。先生たちを驚かせてやろうぜ。俺たちの作品でな。 그렇게 각자 맡은 자리에서 작품을 완성해 나가는 쉐어하우스 멤버들. 하지만 한 가지 문제가 생기는데요. このままだとどうやっても3分を超えてしまうんだ。だから脚本のリライトを。あの本はな、何度も何度も考えて書き直してベストとして出したものなんだ。それを時間がオーバーするからって簡単に削ったりできねえんだよ。 자신의 완벽한 각본을 만들지 못한다는 아쉬움에 츠라유키는 자리를 떠나버리고 셋은 이 상황을 어떻게 해결할지 고민하며 교정을 걸어가는데 今私を踏んでいるそこのお嬢さん。 선배를 부축해 부실로 옮겨주는 새. 그런데 그때 문이 닫히며 숨어있던 다른 선배들이 나타납니다. 本当に申し訳ない。ごめんね、変な罠を仕掛けちゃって。大丈夫ですから頭を上げてください。じゃあ入部してくれる？
それとこれとは別です。やっぱりダメか。頼むよ。誰か入ってくれないと困るんだ。사실 특별한 부활종이 없던 새 시기에 셋은 얼떨결에 사진 연구부에 가입하기로 하는데요. 며칠 뒤 촬영 허가서를 받기 위해 역으로 온 쿄우야. 그때 카와세 가을을 じゃなく 만납니다. て川瀬川さん。ひょっとしてあなたたちのチームも駅で撮影するの？うん。川瀬川さんのところも。負けないから。え？あなたたちがどんなものを作るつもりか知らないけど、私たちは絶対にトップを取るつもりよ。はあ。 몇 시간 뒤 쿄우야는 허가서를 제출하기 위해 과실에 방문하는데요. 조 교수에게 한 각본을 전달받습니다. 脚本は完成品じゃない。文章を読ませてそれでいいなら小説を書けばいい。脚本の段階で壊したも何もないんだよ。お前のやっている制作という役職は決して消去法で決まるものじゃない。制作が諦めたらその時点で現場は終了だ。それくらい大切な役目なんだ。制作のあなたなら説明できるわよね。映画なめないでよね。 조 교수의 조언을 듣고 곧바로 쿄우야는 츠라유키에게 달려가는데요. つらいきなんだごめんつらいき。なんだよいきなり。つらいきの言う通りだ。撮影も編集もこれからなのに諦めるなんてやっぱり嫌だよ。ギリギリまでいいものにするためにお互いしっかり話して、その上でどうするか決めよう。時間のことは後回しだ。 다행히 둘은 극적으로 화해하고 각본도 딱 3분에 맞춰 제작되게 되는데 촬영 당일 한 가지 문제가 생깁니다. 貫之くんが借りてきてくれたカメラ、ビデオカメラじゃない。いや、そんなはずは。間違ってる。なら今から機材を借り直したら？無理だよ。時間がかかりすぎる。そんな。すまねえ、こんなことになっちまって。仕方ないってこれじゃ。仕方ないよね。仕方ない。 리메이크 전 무기력했던 자신을 떠올리는 쿄우야. またここで同じことを繰り返すのか。言い訳ばかりして何もしないまま先送りにするのか。10年先に送ってそのままでいるつもりか。仕方なくなんかない。絶対なんとかする。 며칠 뒤 조별과제 상영회가 시작되고 쿄우야 팀의 영상이 재생되는데 写真？静止画ってありなの？これは。あの時僕が考えつく方法はこれしかなかった。はーい、桐生でーす。おお、ハッシーか。ついに入部の決心を。しますから。僕にスチールの取り方を教えてください。 사진에 엿붙여 영상에 만든 쿄우야. 안타깝게 조별과제 3일에 그쳤지만 모두에게 무엇을 전하고자 하는지 전달하는 데 성공합니다. 위기 상황에서 기지를 발휘해 팀을 3위까지 이끈 리더십을 보며 팀원들은 모두 쿄우야에게 자극받는데요. 川瀬川のチームが1位。それは当然として僕たちが3位か。大健闘って言えるよな。おーい、もう閉めるぞ。反省会なら外でやる。それとも次の目標でも決まったか？はい。こいつには、京也にも、京也くんには負けたくないんです。それはちょうどよかった。 잠시 후 과시. 納得いかないわ。どうして橋場のチームが1位じゃないのよ。理由は簡単。授業の提出作品としては変化球すぎる。それにおそらくそうなったのは偶然。大方機材の発注ミスか何かだろう。まさか。あの作品は考え抜かれてできたものじゃない。とはいえ久々に面白いのを引き当てたかも。アクシデントを逆に利用してあの映像を作ったとしたら、少なくとも橋場京也の問題解決能力は尋常じゃない。 조 교수는 카와세 가와에게 다음 과제는 쿄우야와 팀을 맺으라 얘기합니다. 興味あるんだろう、橋場に。まあそれはもちろん橋場の制作としての才能によ。おや、そのつもりで言ったんだがな。
姉さんのバカ。 그날 저녁 신호아케와 하교를 하는 교우야. 京也くん、何？私が絵を描いてること知っとるよね。みんなと違って私はなんもできんとよ。普通の生活でもドジばっかりやし、学校の勉強も運動も苦手で。でも一つだけ好きなものがあったんよ。絵を描くこと？ 신호아키는 어중간한 자신의 그림 실력으로 미술 전공을 할 자신이 없어 영상학과로 오게 되었다며 자신의 고민을 だか 토로합니다. らもういっそ絵をやめてしまえば楽になれるかな。ダメだ。ダメだよ、絶対に絵を描くのやめちゃダメだよ。僕はいつだって君の絵に。僕は好きだよ、篠明の絵。 그렇게 둘은 서로의 목표를 정하며 더욱 경쟁심을 불태우는데요. いっぱい勉強して京也くんの見たい世界を描ける人になりたいんよ。京也くんは何か目標あると？うん、あるよ。今はまだ教えられないけど。そりゃ残念やね。僕の目標は、例えば10年後の君にそう言ってもらうこと。僕のリメイクは始まったばかりだ。 몇 주 뒤 동아리 선배들의 힘을 빌려 카와세가와와 같이 촬영을 하게 된 교우야. 이번에는 제대로 비디오 카메라를 이용해 성공적으로 작품을 촬영하는데요. 며칠 뒤 조별과제 상영회가 시작되고 카와세가와는 뭔가 만족스럽지 못하다며 불만을 토로합니다. それでは最後の作品を上映いたします。 그리고 시작되는 마지막 과제물. なんだこれ、全然違う。演技のレベルが格段に上だ。 잠시 후 하지만 다행히 카와세가와 팀이 1등을 차지하게 되는데요. 先生、さっきの順位おかしくないですか？どういう意味だ？だってどう見たって最後の作品の方が演技がすごかったじゃないですか。全部吹っ飛ぶくらい。映像は総合芸術だ。役者の演技が良かったからといって他の部分を度外視して点数をつけるようなことはしない。でもではどうしてあの作品がみんなに強い印象を与えたのか、根本的な理由が小暮にはわかるか？技術の差、経験の差、容姿、声の質、あらゆる要素で演技というものは決まる。だが今回においてはもっとシンプルなものの差、本気だったからだよ。それだけだ。 수업이 끝나고 1등 축하 파티를 가지는 카와세가와 팀. 한창 노래를 부르고 있는 나나코에게 카와세가와가 말을 걸어옵니다. あなたの本気役者じゃなかったのね。これでしょ？歌。どうしてそんなこと？おかしいと思ったのよ。確かに小芝居はうまかったけど、そこから何をやりたいのか方針がさっぱり見えないし、どこまで行っても上っ面ばっかりだった。 카와세가와는 재능을 가지고 있으면서도 계속 상황을 회피하는 나나코에게 화를 내기 시작하는데요. ナナコ！殴っていいわよ。殴られて仕方のないことを言ったんだし。私帰る。ナナコ！ついてこないで。私も帰るわ。川瀬川。ナナコが望むならチームも辞めるから。迷惑かけてごめんなさい。 며칠 뒤 대학 축제에 메이드 카페로 출전하겠다고 하는 사진연구부 부장. 그때 토미오카 케이코라는 졸업생이 갑자기 교우야에게 한 가지 제안을 건넵니다. 君ゲーム作るん手伝わへんか？ 게임 게임 제작을 배울 수 있는 좋은 기회지만 교우야는 좀 더 대학 생활에 집중하고 싶었기에 케이코의 제안을 거절하는데요. 그날 밤 나나코의 방문을 두드리는 교우야. 나나코에게 노래 하나를 들려줍니다. これ私の声なの？そうだよ。これがナナコの本当の歌なんだよ。ナナコの歌声を調整したんだ。どうしてもこれを聞いて欲しかったんだ。ナナコの歌にはすごい可能性がある。それを知ってほしいんだ。 꿈에 대한 가능성을 보여주는 교우야 덕분에 나나코는 다시 정신을 차리는데요. ありがとう、京也。え、私今までずっと歌ってきたのに、ちっとも自分の歌が好きじゃなかった。どんどん音を忘れてくし、思ったように歌えないし、
だからせめて声だけでも活かせればって演技を頑張ろうって思ったんだ。でもそれじゃダメだったんだね。今だったら川瀬川の言うことも先生の言うこともわかるよ。 그리고 本 나나코는 気で取 마음을 り組んでる人 다졌는데요. には素敵な曲をたくさん歌っていろんな人たちを感動させたい。私できるかな。そういうとこまでいけるかな。いけるよきっと。僕に考えがあるんだ。ナナコ一緒にやってみない？あ、ごめん。私京也を信じる。だから私を歌えるようにしてお願い。頑張るのはナナコだよ。でも頑張るためのことは僕は何だってするよ。私絶対なんとかする。 며칠 뒤 대학 축제가 코앞으로 다가오고 효야는 축제 준비에 정신없어 보이는데 그때 나나코가 음료수를 가져다 줍니다. 学祭まであと3日か。時間経つの早いよね。だね。あれからナナコは本気で歌の練習を始めた。音楽学科の杉本先輩について基礎から発声や音程を学び直し、歌うための体力づくり、そしてよし、ここからだ。 며칠 뒤 드디어 기다리던 대학 축제가 열리고 효야는 사진 동아리 출품자 메이드 카페에 들어가는데요. おかえりなさいませご主人様。ただいま。もう何じっと見入ってるのよ。さすがに照れるし。あ、ごめん。 몇 시간 뒤 열심히 요리를 하고 있는 효야. 생각보다 엄청난 메이드 카페의 인기에 이틀 동안 정신없이 일을 도와줍니다. ただいま。どうしたんだよお前ら。おかえり。疲れた。 그리고 학원제 마지막 날 잠시 비는 시간을 이용해 신호아키와 효야는 다른 출품작을 감상하는데요. いい絵だな。考え抜かれた構図、繊細で透明な空気感、篠明の描く絵とも相性が良さそうだ。誰が描いてるんだ？山科和夫。この名前どこかで。あれ？立倉。 몇 시간 뒤 부실에서 다시 정신을 차리는 효야. ちょっと恥ずかしかけん黙って聞いとって。京也くんは大人で何でもようできて本当にすごかった。あの時も私本当に嬉しかったとよ。やめちゃダメだ。私の絵が好きだって。私ごめん。 그때 타이밍 좋지 않게 동아리 선배에게서 연락이 오고 급하게 효야는 라이브 무대 뒤편으로 뛰어가는데요. ゲストには森翔吾を予定してたんだ。嘘。その人って学祭レベルじゃ呼べない超大物よね。ああ。でも俺たちは運よく彼がブレイクする前に声をかけたんだ。先方からも承諾の返事をもらってた。なのに急に出られないと連絡が。大きな歌番組の収録が重なったからキャンセルするって。シークレットで告知もしてないんだから別の歌詞を出せばいいと。 초대 가수의 부상 소식에 당황스러워하는 선배들. 어차피 전단지에는 시크릿 게스트라고 적혀있었기에 효야는 나나코를 무대에 세우는 방법을 제시합니다. 冗談でしょ京也。いや、冗談なんかじゃない。今ここで歌えるのはナナコだけだ。告知してないことを逆手に取りましょう。バックバンドと知らない歌手、それならシークレットという見せ方もできるはずです。 나나코는 갑작스러운 큰 무대에 이전 노래에 자신이 없던 모습으로 돌아가는데요. 怖いよ。ナナコは絶対に連れ戻します。知ってたんだね。私が歌の練習してた場所。もちろんだよ。頭では分かってる。チャンスなんだって。これまでずっとごまかしてきたことに一気にケリがつけられる。 효야는 불안에 떠난 나나코에게 한 영상을 살며시 보여줍니다. 그리고 잠시 후 それではゲストの登場です 그렇게 무대에 오르는 나나코. 私本当は今日ここで歌うはずじゃなかったんだけど、いろいろあって。でもこんな機会をもらったのに遠慮するとバカみたいだから。学祭ライブのラスト最高に楽しいじゃおうよ。 그리고 2006년 전설의 노래 간로우즈를 부르기 시작하는데요. 新しい動画さ、再生数が万を超えたんだよ。アップしたの昨日なのに。
ナコはもう何万人もの人たちの前で歌ってるんだ。今さら数百人の前でおじけづくとか、僕にはそっちの方が不思議だよ。 부정적인 평가에도 굴하지 않고 계속해서 영상을 올렸던 덕분인지 나나코의 실력은 이미 이전보다 훨씬 발전돼 있었습니다. 初めて聞いた瞬間、この声に心を奪われた。どうしてなのか不思議だったけど、やっと分かったよ。はじめまして、ナナ。 무사히 무대를 마치고 대기실로 뛰어 들어오는 나나코. 하지만 쿄야의 모습이 보이지 않았는데요. 学園祭ももう終わりやね。何？こうやって並ぶとちょうど同じぐらいの背になるんやなって。そっか。そういや、そういう。 다음날 배경 자료를 보다 한방에서 잠이 든 시노아키와 쿄우야. 시노아키는 일어나자마자 대놓고 플러팅을 시전하는데 これってもう確定だよな。今日やご飯の準備できたからそろそろ。へえ、思い切ったことしてるじゃない。あ、いやそうじゃなくて、これはその。早く降りてきてよね。貫之も待ってるんだから。 다음날 왠지 아침부터 실랑이를 벌이고 있는 치라유키와 시노아키. 俺が平気だって言ってんのにこいつが休めってうるさいんだよ。どこが平気なんよ。ずっと真っ青な顔してさっきもトイレで戻しとったやないの。昨日鍋食いすぎただけだって。マジで何もないから心配しなく。貫之君。 4시간 뒤 다행히 과로로 인한 일시적인 증상이라는 소식을 듣고 병원을 빠져나오는 치라유키. 쿄야는 무엇을 숨기고 있는지 물어보는데요. 俺さ、実家と揉めててな。え？大学の学費自分で払ってんだ。代々医者の家系だからそれを告げって言われてて、それに反発して家から飛び出してきたんだ。 의사를 하나는 집안의 강요를 무시하고 본인이 하고 싶은 걸 하기 위해 예술대로 왔지만 아무 지원 없이 대학을 다니는 건 생각보다 쉽지 않은 일이었습니다. 쿄야는 그런 치라유키에게 돈을 벌 수 있는 좋은 방법이 있다며 다음날 쉐어하우스 멤버 4명을 거실로 불러내는데요. みんなでゲームを作る？そうだ。 ゲームってゲーム機でプレイするあれを作るってことか？僕たちが作るのは同人ゲームといってパソコンでプレイするものだよ。 그렇게 쿄야는 치라유키에게 시나리오, 시노아키에게는 일러스트, 그리고 마지막으로 나나코에게는 BGM을 부탁합니다. 며칠 뒤 쿄야는 게임 제작의 조언을 듣기 위해 지난번 만났던 케이코 선배를 찾아가는데요. 同人ゲームで金稼ぐんは大変やで。君らがいくら力を持っとったとしても、ああいう場で売ろう思ったら何を置いても知名度が必要や。はい。なので今日はそれを借りに来たんです。なるほどな。春木ゲニアソフトの新作として君らのゲームを出したいんか。ええで、うちの名前使わしたるわ。本当に？ありがとうございます。その代わり条件や。条件? 대신 쿄야는 팔릴만한 좋은 게임을 만들어라는 어려운 조건을 케이코에게 받게 됩니다. 그리고 그날 저녁 学園ものってなんだ？そうか。みんなにはそこから説明しなくちゃいけないのか。学園ものっていうのは学園を舞台にしてストーリーが展開するジャンルなんだ。まんまじゃねえか。あまりピンとこねえな。もっとこうモンスターとか出てきたりしねえのか？今それを出すのは得策じゃないね。100% とまでは言わないけど売れない可能性が高い。 가장 이해하기 빠른 방법은 직접 플레이해보는 것이라고 생각한 쿄야는 나나코와 시노아키에게 노트북을 건네주는데요. 잠시 후 どうしたの？可愛い女の子が出てきたと思ったらあんなことしたりとんでもないこと言ったりして、私もうびっくりして恥ずかしくて。痛いってばナナコ。なんかようわからんやったけど楽しそうやったね。 웬만한 항마력이 아니면 동일 문화를 받아들이는 것 자체가 쉽지 않았기에 인사키인 치라유키와 나나코에게는 조금 시간이 필요해 보입니다. 며칠 뒤 部長の山科です。よろしく。橋場です。早速ですみませんが、僕らの作る同人ゲームで背景を描いていただきたいと思いまして。それは嬉しいね。僕はキャラが描けないからあまり作品を見てもらえなくてね。これでよし。次は機材だ。 그렇게 게임을 만들기 위한 모든 준비를 마친 뒤 쿄야는 상담을 하기 위해 잠시 과실에 방문하는데요. つまりそのお二人はゲーム作りの仲間だったってことですか？ああ、私はもう引退済みだがな。
加納ちゃんにはだいぶ助けてもらったからな。その教え子が困ってんなら恩返しせなって思ったわけや。よく言うよ。金になりそうだから声かけたんだろ。そらもう銭子の話はまた別やがな。そこはいい話にしといてくださいよ。ま、ゲーム作りの件は稽古から聞いたから学業に支障がない程度にうまくやりなさい。 그날 저녁 동은 게임의 시나리오를 맡은 치라유키가 머리를 싸매면서 거실로 나옵니다. お前がサンプルで貸してくれたゲームプレイしてたんだけどよ。うん。あの女たち何の理由も出来事もないのにゲームが始まってすぐに俺のこと好きになってんだよ。何なんだよあれ。そういうものなんだよ。分かって。 멤버들은 지금껏 경험하지 못한 창작 활동에 다들 괴로워하는데요. 다음 날 평소에 비해 다들 제정신이 아닌 쉐어하우스 멤버들. ナナコ。今日やどうした大丈夫か。大丈夫じゃないのはお前だ。何作ってんだよ。ああ本当だ。ありあり. 정신을 못 차리는 모습을 보고 안쓰러워진 카와세가와는 쿄우야에게 서포트를 해주겠다 말합니다. 곧바로 거절하지 않고 부탁을 하는 쿄우야. まずお願いしたいのが演出用のスクリプトで、あとオープニングの進行を。じゃあ私はバスだから。うん、ありがとう。相談に乗ってくれて。じゃあ。 카와세가와는 쿄우야의 이타심과 책임감을 보며 살짝 걱정이 되기 시작하는데요. あなたはいろんなことができるし起点も聞くけどちょっと抱えすぎに見えるわ。大丈夫なの本当に。 며칠 뒤 変わった人見かけたんよ。変わった人？大学の駐車場にね、黒塗りの高級車が止まっとってね、そこに黒服を着た大きい男の人とファーのコートを着た可愛い女人がおったんやけど。 이야기를 들은 치라유키는 갑자기 짐을 싸고 집으로 나가려는데 やっぱりここだった。あ、昨日のさゆりね。つーくん久しぶり。会いたかった。 치라유키에게 다이빙 허브를 하더니 뭔가 내적 생각을 부리는 여자. ちょっと待って。はじめまして。私、実証寺さゆりと申します。ここにいる六音寺貫之さんの婚約者です。 잠시 후 사유리와 같이 식사를 하게 된 쉐어하우스 멤버들. せっかくのご好意はありがたく受け取らんとね。しっかり買収されてるじゃねえか。つーくん、はい、다음 날 さゆりねは家が隣で保育園の頃からずっと一緒にいてさ、子供の頃俺が両親や兄貴たちから相手にしてもらえなかった時もそばにいて面倒を見てくれて、物心つくまで血のつながった本当の姉ちゃんだと思ってたくらいだ。でも婚約者なんだよね。親が勝手に決めたことだ。バカくせ。さゆりねのことは人間としては好きだ。でもそれ以上の感情は持てない。 그렇게 4개월 뒤 本当にゲームになっとるんやね。まだ最初のシーンの途中までだけどね。でもなんかこの時点でちょっと感動かも。泣くのは俺のシナリオをプレイしてからにしてくれよ。 그렇게 게임 정식 발매까지 얼마 남지 않은 시간 쉐어하우스 멤버들에게 큰 걸림돌이 하나 다가옵니다. ねえ、つーくん、お仕事も大事だと思うけど一緒にゴロゴロしようねえ。さゆりね頼むから執筆中は。へえ、なになに。あきやくん、私もうここがこんなにだから意地悪しないで。やめてくれ。つーくん、こんなエッチなこと考えてるんだ。 하지만 연애와 관련된 문제는 치라유키만 가지고 있는 게 아니었는데요. ところで二人ともさ、なんで僕の真横なのかな。そう？気のせいじゃない？京也くんの考えすぎやと思うよ。いや、だから。 잠시 후 参ったな。このままじゃゲームの制作進行にも悪影響が出かねないし。私も手伝う。前にもあったよね、こういうこと。あの時は偶然だったけど、でも今日は違うから。分かってやってるから。ナナコ、負けないから。 빠르게 결단을 내려야겠다고 생각한 쿄우야는 결국 카와세가와에게 상담을 요청합니다. まあ
チーム北山の一員として見過ごせないことではあるけど。うん。で橋場はどっちが好きなの？え、どっちって、どっちもいい子だけど特に好きとかそういう話じゃ。はあ、なのにきっぱり断ることもできず、ぐずぐず煮え切らない態度を続けて今に至るというわけね。女の立場からすればクソ野郎と言いたいところだけど、とにかく今は無関心を装うしかないわね。그리고 일주일 뒤 아무리 유혹해도 넘어오지 않는 츠라유키에게 지친 사요리는 잠시 쿄야를 강변으로 불러내 진지한 이야기를 꺼내는데요. 彼は録音事件のご子息です。ご実家に戻れば安定した未来が待っています。なのにあなたたちはツー君を巻き込んで不安定な道を選ぼうとしています。ツー君の人生を保証できるのですか？それでいいと思っているのですか？保証なんかできません。ならきちんとツー君にそのことを。でもこの道は貫之自身が選んだ道です。分かっていて選んでいるんです。だから僕は彼を応援したい。それで貫之が幸せになるなら彼の選んだ道を祝福したいと思います。わかりました。あなたの言うことを信じたわけではないですが、その熱意と決心は理解しました。ありがとうございます。ツー君を幸せにしてあげてください。 그리고 사요리는 츠라유키를 잘 부탁한다며 오사카를 떠납니다. 그렇게 다시 게임 제작에 몰두할 수 있게 된 쉐어하우스 멤버들. 게임 발매까지 얼마 남지 않은 시간, 쿄야는 더욱 마감에 박차를 가하는데요. この通りに作ってってどういうこと？もちろんメロディーをパクるのはダメだから雰囲気を寄せる感じでね。そっか。まあでも私も全然詰まっちゃってたし仕方ないよね。 다들 다행히 쿄야를 신뢰하고 있기에 쿄야의 디렉팅을 잘 따라주는데 역시나 고집이 있는 츠라유키는 쿄야의 의견에 태클을 걸어옵니다. 京也が考えたプロットで京也がラストのイメージまで固めて、それ俺が出る部分なんて残ってないんじゃないのか。何言ってんだよ。貫之が書くからこそこのゲームらしさが出るんじゃないか。こんな言われるままに作っててもか。当たり前だよ。商業で出ているゲームだってディレクターがプロットを書くなんてよくあることだし、最初から自由に書けるライターなんて一握りなんだから。そうなのか。そうだよ。 다행히 츠라유키도 설득하는 데 성공하고 드디어 게임 메인 테마송에 녹음날이 다가오는데요. 気持ちいい。もうワンテイクいいですか？いいよいいよ。じゃあもう少しテンション上げ気味でいこうか。 그리고 일주일 뒤 드디어 납기 마지막 날이 다가오고 모두 마무리에 총력을 쏟아붓습니다. みんなこれが本当に最後の最後だから終わったら寝られるから頑張って。 카와사가와와 케이코까지 동원해 모두 정신없이 작업에 열중하는데요. 그렇게 8시간 뒤 よし、これですみません。それじゃあお願いします。任しとき。ほな行くわ。 몇 주 뒤 드디어 다가온 동인 행사. 쿄야는 케이코와 같이 손님을 맞이할 준비를 마칩니다. 그리고 드디어 열리는 도쿄 빅사이트의 셔터. 言うたやろ。 그렇게 케이코의 인지도에 힘입어 하루소라는 첫 판본을 모두 판매하는 데 성공하고 그날 저녁 쉐어하우스 멤버들은 풀의 시간을 가지는데요. 그리고 며칠 뒤 멤버들에게 판매 수익금을 나눠주는 쿄야. 다들 행복한 표정을 짓고 있지만 츠라유키의 표정은 그닥 좋지 않아 보이는데 츠라유키는 잠시 침묵을 하다 쿄야를 쉐어하우스 뒤편 작은 언덕길로 데리고 갑니다. 俺大学を辞めることにした。いろいろ骨を折ってもらってすまなかった。金は京也たちで分けてくれ。俺はいらない。何言ってんだよ。 츠라유키는 아무리 재능이 있고 노력을 해도 이 업계에서 돈을 버는 건 쉽지 않은 일이라는 것을 깨달았다며 돌연 다시 귀향을 하겠다고 선언합니다. 俺がいくらしくじっても力が足りずに立ち尽くしても京也は常に冷静で的確な判断をした。当然のように俺たちを導いた。越えられない壁ってやつだよ。どうしてもこいつの思考には追いつけない。なのにお前はみんなの力だと言って俺たちを褒めてくれた。俺はどうしようもない敗北感と絶望を味わっていたんだ。作家になったらさ、つけようと思っていたペンネームがあるんだ。名字は地元の名前にしようかって思ってた。いろいろあったけど俺を育ててくれた土地だからな。
そして名前は京也。お前の名前の読みをもらおうと思ってたんだよ。川越京一。京也が一番すげえって名前だ。いいだろ。それじゃ元気でな京也。 그렇게 떠나가는 치라유키. 효야는 절망에 빠져 울부짖기 시작하는데 그때 갑자기 케이코가 나타납니다. どうした貫之がどうしてなんだろうねどうしてこうなったのかなどうしてって僕は 자신 때문에 모두의 미래가 바뀌어버렸다는 생각이 든 교야는 엄청난 충격에 휩싸이는데요. 恵子さんこのままさ未来になったらどうなるんだろうねあれ何してたんだっけ思い出せない 그리고 눈을 뜬 교야 앞에는 자신을 아빠라고 부르는 하시마 마키라는 꼬마아이와 시노아키가 나타납니다. よく眠ってたねもうお昼だよ 지금까지 2021년 3분기 애니메이션 우리들의 리메이크였습니다. 京也くんどうしたの